デパコス級目元アイクリーム名品、独自品、前編は2つ前の動画、3つ目最強コスパだからシワ気になる人、今のうちにフォローと保存してね。サナリンクルターン、医薬部外品クリーム。発売当初から研究者たちがざわついた名品。これ、6000円のワンバイ構成に負けてない。しっとり濃密なテクスチャー。リンクルターンのクリームは国が認めたシワ改善と美白ができるナイアシンアミド配合。しかも、ピュアレチノールも配合で、ハリ弾力ケアもできる。滑らか本舗、リンクルアイクリーム。実は、レチノールと豆乳発酵液配合だけじゃなかった。ビタミン E 誘導体、ETNA がすごかった。なんと、青クマ、着マ、タルニクマに効果が。クマも気になる人使って。最後トゥベール、レチノショット。これ、ユキチの価値。紫外線からレチノール守る容器で空気に触れにくいバックレス仕様。トゥベール初めての人は4日に1回使用からスタート。なんと、デンビロンに配合のデルボトックス成分配合。アトリキシルはあまり薬局やデパコスにはない成分。コスパよく攻めてるケアしたい人はトゥベール。本気でシワ改善ならエリクシール。成分で綺麗に。